ナイス。なんや。釣り師あるある言っていい？あ、いいよ。70以上になると、うん。おばあちゃんだと思って声かけたらおじいちゃんの時お前、それ、釣り師あるあるじゃなくて、普通のあるあるやん。普通のあるある。普通のあるある。釣り師だけじゃない。違う。普通のあるある。全員そう。おばあちゃんがおじいちゃんの時もある。そう。名古屋でもそう。名古屋でもそう。わからんない。まあ、わからん時あるな。